愚痴だけど当てはまる人がいたらごめんなさい。私は大阪生まれの大阪育ち、成人した後もずっと大阪に住んでいる。でも新しい環境には行った時に、あんたどこの出身？と聞かれることが多い。というのも、今住んでいる場所が大阪の南の方で、この辺りはかなり方言が強いから。私は北の方で育ったんだけど、そっちはあまり方言を使わないので、私の話し方は標準語より。そういう時に大阪のどこではなく、父祖と出身だと決めて聞いてくる人はなぜか似たような性格。北の方で育ったというと、なぜか対抗心をむき出しにするところまで、全員反応をしたように同じ反応。ちなみに育ったところは別に高級住宅街でも何でもない。ネットでよく言われる東京嫌いの大阪人なんて大げさに言っているだけだと思ってたけど、本当に東京というだけで見下したり嫌ったりする人が多いことにも驚いた。結婚して南に来たけど、もう離婚してでも北に帰ろうと思ってる。車も自転車もめちゃくちゃな運転だし、距離感が近い人が多すぎる。もちろん南の人が全員そうだというわけではないけど、もう本当に疲れてしまった。